30回以上積み重ねていくとこれやりやすいなっていうの多分見つかってくると思うんで、できたやつは消していくんですよね。どんどん溜めてってフィードバックのところ。すごいね。はい、こんにちは、新ダイアリーのバラマツです。今日はですね、22卒で就活無双された鈴木さんにお越しいただきました。今回は具体的にどういうふうに動いていたのかとか、対策どういうふうなことをしてたのかっていうところをインタビューさせていただこうと思います。地方宮廷大の理系の学部に所属しております鈴木と申します。私は大学時代に某大会の部活に所属しておりまして、大学時代はほとんど部活動の方に専念していたようなそんなタイプの人間です。本日は少しでもより多くのことを話せたらいいなと思いますので、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ちなみに、はい、内定をいただいた会社、はい、差し支えない範囲を教えていただきたいんですけど、はい、三菱地所さんと三井不動産と、日本 M&A センターさんと、東京海上日動さんと、三菱 UFJ 銀行さんが主な内定先かなと思います。すごいね。大手でしかも人気ランキングとか上位に来るようなところを。そうですね、でもやっぱり相当努力はしたかなと思うので、そこの部分を本日は伝えられればいいかなと思います。具体的にどれぐらいから就活を始められたんですか？2020年12月から半年間本気でやったっていうようなイメージですね。で、内定をもらったのは今年の6月、6月ですね。っていうのも、僕がその最終的に目指してたデベロッパー業界のその企業さんの選考が6月の1日からスタートだったので、最終的にそこまでやったっていうようなイメージですね。なるほど。はい。今の就活生がすごく気になるのって、それぞれの時期ごとに今自分がやってることって正しいのだろうかとか不安になるんですよね、はい、なので鈴木さんが就活始められてからどういうスケジュールで動いてきたのかっていうのを伺いたいです、はいはい、12月の頭から就活を始めて、まずは自分の実力を知ろうと、ちょうど手当たり次第にこう冬のインターンをこう出しまくったっていうのと、どれぐらい出しました？インターンが15から20ぐらい出して、ベンチャー系の面接が多分5社ぐらい出した気がします。まずインターンの方がですね、結論から言うとほぼ全滅ですね。そうなんですか？はい、もう書類すら通らないみたいな。かつそのベンチャー系の企業っていうのも面接落とされるみたいな感じでボコボコにやられたんですね。でそこでやばいなって焦って、1月2月3月って怒涛に動いてったみたいな。エントリーシートは正直もう自分で書いて添削誰かにしてもらってやっていくしかないなと思ったのは、それはずっと並行してやってましたと。で僕は1月から何に力を入れたかっていうと、とにかく面接練習に力を入れようと思っていて、1月2月3月ぐらいまでですかね、ずっと面接練習しかやってなくて、ほとんどマッチャーであったりとか、そのビズリーチキャンパスっていう、いろんな社会人の方とつながれるマッチングのサイトを使ってですね、3ヶ月間100人ぐらいの方とこう面接練習をしたっていうのが。ってことはもう1日に3、4人ぐらいの。もうそうですね、4月から本格的に本選考が始まってたんですけど、そこから割と順調に一気にいけたかなっていうイメージにはなってます。面接でよく志望動機とか、はい、なんでうちなんですかっていうの聞かれたりとかするじゃないですか、はい、そういった時に答えるために、自分を理解して企業を理解するっていうプロセスもすごく重要だと、思うんですけど、そういう対策はどうやってやってたんですか？それもなんか同時に面接練習の中でやっちゃおうと思っていて。なるほど、はい、すごい。結局その面接練習をすると、いろんな初対面の方と話すじゃないですか、そうすると初対面の方が毎回いろんな角度で自分のことに対して質問してくれるので、面接練習と同時に自己分析にもすごくやっぱなるんですよね。もちろん自分自身で自分のことについて考える時間もありますけど、どちらかというとこう人と話す中で、自分ってこういう一面あったんだなであったりだとか、自分ってこういうこと大切にしてるんだなみたいなことをどんどん見つけていって、じゃあある企業の面接を受けるってなったら、じゃあこの企業はこういうことを大切にしてるんだなっていうのを、しっかり理解した上で、じゃあ自分は似たような価値観があるから、じゃあここを志望動機当てはめていこうとかっていうふうに考えてやってみたっていうイメージです。ある意味準備がまだ全然できてないなって思う段階でもどんどん練習入れてっていいってことですね。僕はそう思ってますね。また次に活かせるためにどういう振り返りをしてたんですか？言われたフィードバックは基本的に一旦素直に受け入れようと思って受け入れます。で受け入れたやつを次の面接、練習でまた出すじゃないですか。そうするとまたフィードバックをくれて、たまにこう A さんはこう言ってたんだけど B さんはこう言ってたみたいなパターンって結構 あるんですよね。例えば具体的に言うと、じゃあ集団面接の時の
やり方で、集団面接って、まあ、1人あたりに与えられる時間っていうのが限られてるから、ある方は結構長めに話した方がいいよっていう方もいましたし、ある方は、まあ、集団面接だからといって個人面接と変わらない部分あるから別にいつも通りの長さ話した方がいいよっていう方もいました、うん、っていうので、うわーこれってどっちなんだろうみたいなのって結構迷った時があったんですよね。まあ、一旦そこも悩んだままでよくて、でどんどんそれっていうのを面接練習を重ねていくと自分に合う合わないのスタイルっていうのがおそらく見つかってくるんですよね。いただいたフィードバックを、まあ、あくまで参考程度にしながら30回以上積み重ねていくと自分のスタイル、これやりやすいなっていうのが多分見つかってくると思うんで、そういうスタイルを確立できるとだいぶ強いかなっていうイメージですね。ちなみにその面接で具体的に振り返りの方法とかっておすすめってありますか？はい、その日のフィードバックバーって毎回書いて、できたやつは消していくんですよね。どんどん溜めていってフィードバックのところ、まあ言われたけどまだできなかったなっていうだけ残してって、うん、そうするとできたやつが潰れていくんで、できてないやつだけ残っていくんですよね結局、うん、そういうのをどんどんずっとやっていくと100人からこういただいたフィードバックを全部自分の中で一回溜め込んだ上で自分のスタイルを確立して最強の状態になれるっていうのが、面接ごとにフィードバックとか溜めていくのもいいけど、うん、もう一つのまとまりとしていただいてるフィードバックリストみたいなものを作ってたところです。そうですね、実際に面接練習やってる上で心がけてたこととかやっててよかったことってありますか？1時間こう時間を取ってもらっていて、基本的にで30分面接練習、うん、30分逆質問みたいな時間を設けてたんですね。っていうのもやっぱりちゃんとした帯訪問とかだとやっぱり自分が結構一方的に話を展開しなければいけないっていう多分シーンって結構あると思うんですけど、まあ、それって多分いきなりやってもうまく話を広げられなかったりすると思うんですよね、うん、なんでその練習のためにその時間を設けていって、結果としてやっぱりそれをやっていたおかげで実際の企業の面接でスムーズにいろんなこう会話キャッチボールをすることができて、あこの子コミュニケーション能力高い子なんだなっていう風に多分思ってもらえたと思うので、そういった意味でカッツにとっても自分もできそうだなと思う、うん、最初から鈴木さんがもう超完璧だったというか、あそう、ね、努力でこの結果を掴んでるっていうのがめっちゃかっこいいなと思って、はい、ありがとうございます。じゃあ続いて、はい、応便訪問についてなんですけど、はい、実際にどういうこと聞いたらいいんだろうとか、うんうん、どうやってつながりを作ればいいんだろうみたいなところはずっともやもやしてたので、なるほど、そういったところを教えていただきたいです、はい、まあ、おそらく OB 訪問でも面接の逆質問でもそうなんですけど、一番やっちゃいけないのは誰でも答えられるような質問をすること、会社全体に関することであったりとか、はい、どちらかというとその人自身しか答えられない質問、その人がどう考えてるのかとか、その人が主観でどう思ったのかっていうことをフォーカスして聞くようにまずします。ひたすら相手がどうやって気持ちよく喋ってくれるのかとか考えて全部やってたので、面接も個人に対しての質問をするのが大事っていうのは今理解できて、はい、ただじゃあ具体的にどういう質問をすればいいんだろうっていうのがまだうまいちつかめていないので、なるほど、はい、どういうふうに具体的にこう質問リストを作っていったのかっていうところまで聞きたいです。基本的に相手が経歴を載せてくれてると思うんです、おそらくそのサイトに。なんでまずそれに沿って各部署でどういうことをやっていたのかというのをまず聞いていきます。でそれプラスでなぜその会社に入社したのかであったりだとかっていうのもまあ聞いていきます。でかつその事前にまあ企業説明会であったりだとか会社のそのいろんなそのサイトとかそういうのを見ると、まあ社風であったりとか文化みたいなの多分おそらく分かると思うんですよね。大体僕自身はそういうふうな文化があるのかなと思ったんですけれども、実際にこう入社されてどう感じましたかみたいな社風であったりとか文化みたいなところの主観的な意見もよく結構僕は伺うようにしていたかなっていうのはありますね。僕がその企業を選ぶ上で結構そこの部分を重視していたっていうのがあったので、まあ、そこの質問をしていたかなっていう、どういうふうに OB の方とつながるかみたいな多分話は、基本的にビズリーチキャンパスっていうそのサイトを使って OB 訪問していて、ビズリーチキャンパスを使う時に気をつけなければいけないのは、少しでもやっぱりこうネガティブなこう印象を持たれてたりとかしまうと向こうもあんまりいい情報を出してくれなかったりだとか、今後も面倒見てくれなかったりするんで、いい印象を与えた方がいいわけですよ。なんで僕のおすすめ的にはマッチャーである程度練習を積んでから本番のビズリーチキャンパスに挑む、本命の企業に挑むっていうのが流れとしては個人的にはいいかなと思っている。なるほど、はい、マッチャーは結構気軽に連絡取れたりするじゃないですか。そうです、ね、そうですフランクって感じじゃないですか。フランクに、はい、ビズリーチキャンパスはもうガチガチなんで、正直あれは企業公認で、企業からその社員さんがこれやってくれって言われてやっているので、結構ちゃんと服装も身なりもしっかりした方がいいですし、何なら評価される可能性とかもあると思うので、しっかりした方がいいかなと思いますね。OB訪問してこの人の情報集まったぞってはなるんですけど、はいはい、そこからじゃあ本当にこの情報を見た上で、うん、自分がこの企業に行きたいのかなとか、うん、また難しいところなんですね。なるほどなるほど。自分が大事にしていたことがやっぱ人だったので、 OB 訪問も人であったりとか社風みたいなところを確認する質問をしていたんです。
ですね。必ずしもみんな最終的に人で決めるわけではないと思うんですよ。自分の自我もある程度みんな何かしらあると思うので、それにしっかり合ってるのかどうかっていう確認をするための OB 訪問かなとも個人的に思ってるので、まあ、正直 OB 訪問の目的は今そういうのを考えると人によって違うのかなと思いましたね。整理するとす、ね、まず自分の軸を仮でもいいから決めるっていうことが一つと、それに付随した上でどういう情報が知りたいのかっていうのを整理して質問リストに落とし込むっていうことと、で実際に聞いた上で振り返って、はい、じゃあ自分の軸にマッチしてるのかなっていうのを見るっていう、うん、そうですね。ありがとうございます。なんか個人的にすっきりしました。あ、本当ですか。よかったです。日本ってこういうことなんですね。よかったです、よかったです。大体自分の中で 7,8 割ぐらい書いて、うん、まあこんなもんかなみたいなところで一回検索出す、うん、でもう一回帰ってきてもう一回書き直すみたいな、一番最初の部分で自分はこういう人間なんですっていうのを明確に表した方がいいかなと思うので。就活会議と旬ダイアリーで自己分析ツールを共同開発しました。40問の質問で自分では知らない意外な性格が診断できます。就活生の皆さん、概要欄からぜひ使ってみてください。ご視聴ありがとうございました。